私がですね、自分の老け顔に悩み始めた30代後半ぐらいの時に一つ思ったことがありました。どうして女性ばかりこの苦しみを味わわないといけないんだろうと。こんにちは、おきょんママこと加藤ひとみです。今日はですね、女性の一般的な悩みですね、年齢重ねる上での悩みにで今まで私が相談を受けたこととか、アドバイスしたこととかありますので、対処法をお伝えしていきたいと思います。これ結構経験ある方多いかもしれないんですけれども、会社の上司とか、知り合いの男性から入社した頃は若かったのになんか最近おばさんになったなっておばさんって呼ばれたりね、今までそんな言い方されてなかったのに急にそのような言葉で呼ばれたりとかして、もう本当に傷つきました、その言葉に傷つきましたっていう方が結構いらっしゃいますね。で、私本当にもうそれを聞いた時にすごく憤りを感じました。で、おそらくね、その言葉を言った人はそんな大きな意味はなかったと思うんですね。多分それを聞いた女性も、もうなんでそんなこと言うのって多分もしかしたら笑いで返した可能性はあります。みんながそうじゃないんですけどね。それでもうその言葉がずっと離れなくて、自分の心の傷になってちょっとうつのような症状になられた方を知っています。でもうトラウマになってしまうんですね。で、その言葉を聞く前にある程度本人もちょっと私少し年齢重ねたことでちょっとは老けたかしらって多少思ってる可能性があれば、なおのこと確信になるんですよ。気のせいかなと思ってたぐらいのことがね、もう確信に変わって、もうそこから立ち上がれない、立ち直れないっていう状態になるわけなんですね。で、そういう時の対処法なんですけども、もうそれを忘れてっていうのはなかなか難しいですよね。もう傷になってるのでね。一番いいのはですね、言った人自身がそれほど深い意味がなかったことをまず信じることなんですよ。で、おそらくそれが言えるっていうのは老け感があるからとかではないと思うんですよ。その人が本当に素敵だからちょっと言ってみたい、なんでそんなこと言うのっていう表情が見たいとかね、ちょっとそういうのもある可能性が非常に高いです。というか、本当に老けた人に対して言えないです、絶対に。なのでそれを言える存在であったということなんですよね。その言葉を許してくださいってそういう意味じゃないですよ。ほとんどね、何の気なしに言ってる言葉なんですよ。本当にその人に老け感があったからではないんです。ですので、まずそこを気にしないことがまず一番ですね。私がですね、自分の老け顔に悩み始めた30代後半ぐらいの時に一つ思ったことがありました。どうして女性ばかりこの苦しみを味わわないといけないんだろうと。男性の場合はですね、なんか年輪とか言われたりしますよね。なんか少々シワがあったりたるみが出ても男の魅力とかね、仕事さえしとけばいいんだみたいな。でも女性ってどうしてもそこの若い子をちやほやするとか、ちょっとそういう風潮が特に日本ではあるかなと実はちょっと思ってまして、で、女性自身がやっぱりそれを聞いた時に大事なのはですね、自分に自信を持つことなんです。なかなかそこを言うのは難しいんですけども、この間もちょっとお話しましたよね。20代の顔に戻りたいですかっていう話もしましたけれども、もう中から出てきているものが確実にあるので、それは分かる人は絶対に分かります。なのでね、そこにまずこだわらないことなんですよね。自分は老けたっていうことをまず思わないこと。男性がそういうふうに言ったということを本当に鼻で笑っておきましょう。はっみたいな感じで、実際もう本当にもう傷になってて、もうちょっと鬱のようになってる方ももうだんだんとね、回復してくると思います。もう本当、もうそういうことは気にしない、ね。次はですね、結構またたまにあるんですけども、若い女の子の横に座りたくないというね。今はね、なかなかそういう会食とかないんですけども、例えば会社の飲み会とかね、そういう時に20代前半の後輩の隣になるのがとっても嫌っていうのがありますね。その気持ちは非常によくわかります。なんか肌のツヤとか比較されそうでね、差があるような気が自分の中でするわけですよね。でも決してそれはないんですよ。確かにちやほやされるのは20代かもしれません。そっちかもしれません。これは正直に言います。先ほども言いましたように、そこは堂々としましょう。一番悪いのはね、横に20代のなんか若い感じの子がなんか座ったから自分がなんかくすんで見るんじゃないかしらっていう、そういう自信のなさが目に現れるんですよ。なのでなんとなく人と目を合わさなかったり、下を向いてたりね、
それが一番ダメなんですよ。もう自信を持ってくださいね。だからそこは気にすることはないです。あなたの方がよほど美しいですからね。もう本当に一目置かれてる存在です。今までの人生経験をね積み上げてきて魅力を発してますからね。そこはもう自信を持って、隣にどんな子が座ろうがね、もう自信満々のお顔でいてください。あとね、男性から急に声をかけられなくなりましたっていう悩みもありましたよ。多分もうすっごい綺麗な方だったんでしょうね。外にいると声かけられて当たり前、注目されて当たり前っていう状態になってると、それが急になんかなくなったような気がして寂しいかもしれません。でもですね、声をかけられるのがいいことでは決してないんですよ。声をかけたらついてきそうな雰囲気がやはりその人にきっとあるんですよ。なので声をかけられなくなったということは、女性として一目置かれる存在になったということなんです。綺麗だけれども声をかけられない、それぐらい眩しい存在なんだと、そのように自分が進化したと思ってください。初対面でもついてきてくれそうな人に声をかける。で、今はもうそういう状態ではなくなってるんですよ。もう大人の魅力がもうたっぷりも溢れてるからね。ですので声をかけられなくなったことが決してその人が老けたとかね、魅力がなくなったっていうことでは決してないということをしっかりとね心に留めておいてください。やっぱりですね、一番悪いのはですね、自信をなくすこと。やはり私はもうおばさんだから仕方がない、こうやって一日一日どんどんおばあちゃんになっていくのってそういう不安感、それが仕事に対してもプライベートにも自信のないような雰囲気が醸し出されることなんです。自信を持たないと目って生き生きしてこないので、今までの自分の生きてきたことに自信を持っていただきたいんですよ。自信のなさが目に現れる、そして目線に現れる。ちょっと伏みがちになったり、人とちゃんと目を合わせられなくなったりとかで、魅力たっぷりな方っていうのはやっぱり笑顔が多いです。何歳になっても笑顔がとても素敵で魅力的なんですよね。ですので顔ダンスでしっかりと口角を上げますよね。上げてますよね。笑顔を作る筋肉を主に鍛えてます、顔ダンスっていうのはね。ですのでとっても笑顔で出しやすくなってると思います。どんな状況においても笑顔を忘れないで、辛い時もちょっと口角を上げると不思議とプラスの気持ちが出てきて、楽しくなってくるんですね。そしたら本当にね、もうどうでもいいやって、そんなこと言われたけど気にしなくていいやっていう気持ちになってきます。そして自分に自信がどんどん出てきますのでね、これからも一緒に頑張っていきましょう。で、今日はちょっといろいろね、女性のありがちなお悩みについて、それに対処法についてお話ししてきましたけどもね、これからこういう機会を時々入れていきたいと思います。お疲れ様でした。今日もご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは私が実際に検証して若見えに効果があると確信した方法を毎週お届けしています。この動画がいいなと思った方はぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いします。おきょんママの詳細は下の概要欄でご確認ください。それではさようなら、おきょんママでした。